今ここで限界を超える。どうも皆さんこんにちは、春末です。ブラッククローバー映画化おめでとうございます。ブラッククローバーのね、映画本当にね待ってまして、なんだろうな、ナルトとかね、いろいろ、まあ、ドラゴンボールとかいろいろ映画やってるんですけど、まあ、ブロッククローバーも、まあ、いろいろ敵出せるんじゃないかとね、ずっと思ってたんですよ。なのになかなか映画化しなくて、あれって思ってたんですけど、ようやくとうとう、はい、映画館で見れるということでして、でもね、今回、まあ、ブラッククローバー映画やったんですけど、なんかそのネットフリックスも携わってるってことで、ネットフリックスでも見れちゃうらしいんですよ。まあ自分使ってないからあんま関係ないんですけど、のでまあ映画館に行かなくても見れるけどってことではあるんですが、まあ本当にね大迫力の映画でございましたので、行ってきた動画でございます。今回のお話は一応アニメの続き、アニメをね僕その途中でちょっと見れなくというか止めちゃったんですよ。で、一応まあエルフとの戦いを終えて、まあ、修行編、原作がですね、そのハート王国での修行をバッと、なんだろうな、飛ばして半年後みたいな感じになってたんですよ、確か。ちょっと原作もちょこっとかじってる程度なんだけど、で、まあ、そこの、なんだろうな、半年間のその修行時代部分、修行時代ってまあ修行期間部分をアニメでやってるみたいな話でして、一応その悪魔との戦いだとかもあるみたいなんですけど、まあ、こうやってね、入場した特典で書いてあるように、まあ、23巻と24巻の間のお話ってことだと思います。で、アスタがまあその追放中、悪魔裁判で追放中だったみたいなんですけど、あれそうだったのみたいな感じになってるから、ちょっと知識が不安定な部分もあるんですけど、いやでもね、それ含めてね楽しかったです。で、お話なんですけども、魔法帝がね復活ってことで、まあ、歴代魔法帝と戦うお話ってなっております。で、まあ歴代って言ってもね、ほんと結構28代27代ぐらいまでいるので、まあ、全員出るってわけではないんですけど、まあ、この4名とね戦うというお話で、まあ、今まで結構ね強敵と戦ってきたんですけど、やっぱり魔法帝はね強いんだなってね改めて思わされました。で、まあ、戦闘が本当もう多いんですよ。ほぼほぼ戦闘でした。で、事前情報っていうか、まあ、そのツイッターとかでちょっとまあちょっと感想を調べてたりしたんですよ、行く前に。そしたらまあ感想っていう感想ではないんだけど、まあ、入場した特典とかいろいろ調べるからね、それでちょっと見にしたんだけど、戦闘がもう9割みたいな感じで、9割も戦闘、いや、まさかまさかみたいなので思ってたら、本当に9割戦闘で、もう本当物語としては、もう本当、簡単って言っちゃ言い方悪いんだけど、本当魔法帝とかも敵と戦うことに特化した映画となっております。で、まあこんな感じでね、本当、まあ女性の魔法帝もいるんだけど、めちゃくちゃ可愛いよね。で、沢城みゆきさん、大塚芳忠さん、高橋文哉さん、高橋さんね、あの仮面ライダー01の俳優の方なんですけど、声優初挑戦ということで、ちょっとね、違和感がやっぱね、普段聞き慣れない声だから、あったりしたんだけど、まあ、ゼロの時からね、まあ、演技っていうか、その、すごいいい声というか、うまかったですし、ね、なんだっけな、あれだ、なんと、忘れてこない。お前を倒せるのはただ一人、俺だ!ね、で、コンラートね、何度も映画館で予告を見まして、コンラートーってね、朝が、ね、叫んでね、さあ、始めようか、ユリウスみたいな、まあ、無惨様でおなじみのね、はい、関俊彦さんがやっておられます。いや、めっちゃかっこいいからさ、もう、最初、まあ、回想シーン、10年前みたいな感じから始まって、まあ、各魔法騎士団長と、まあ、ね、ユリウスがね、まあ、団長だった時の姿で戦ったりするんだけど、いや、めっちゃかっこいいんですよ、本当に。いや、もう、単純な悪者じゃないから、それぞれの信念というか思いがあるわけですよ。だからまあ、なんていうの、端的に言うとまあ、クローバー王国を滅ぼそうとするんだけど、まあ、それにも理由があってね、まあ、人がね、平等で認め合っていける世界を作るために、今の世界をまあ、一回破壊してから、新しく作り直すってことで、まあ、アスタのこともまあ、認めてたりとね、すごいね、いいキャラクターたちなんですよ。で、ここに書いてある通り、まあ、1週間限定ってことで、この 23.5 巻が、ほんと1週間だけで、えって思ったんですよ。でもまあ、今思えば、第1週特典、第2週特典って結構いろんな映画でね、切り替わっているので、まあ、こうやって1週間限定ってなるとえってねなっちゃったけど、まあ、普通っちゃ普通だったかもしれないですね、1週間で言うと。で、第2弾特典も発表されまして、今度はまあしおり風フィルムだったかなが出るみたいなんですけど、ぜひこの 23.5 巻ね手に入れてほしいんですよ。まあ、原作へのねアスタが表紙で、ここをね見てくるとほらアニメのアスタが載っています。裏面に書いてあったの今気づきました。魔法帝のねラフ絵みたいなのも書いてあって、まあ、キャラクターのまあざっと紹介とかね、あ、いいですね、この方、そう、あの女性のさっき言ったね、魔法帝なんだけど、プリンシャ・ファニー・バニーさん、第11代だったかな、そう、レギオン魔法っていうね、軍隊と書いてレギオンという11代、22歳なんですよ、若いよね、若くしても命を落としちゃったってことなのか、ちょっと追放ってか封印されてたってことなのかちょっと分かんないんだけど、いや、まあ、すっごいね、強いんですよ。で、最終的には、
魔法帝たちを全員倒せなかったわけですよ。まあ、剣の力で復活してるから、まあ、剣の力をなんだろうな、朝の剣でね消し去って、一応消し去るっていう、まあ、倒すってことにはなるんだけど、単純なその戦闘で結局倒しきれずに終えてしまったので、一番このね氷のおじいちゃんだけ氷のおじいちゃん名前なんだっけな、この方ね、そう、このエドワードさんだけ一応倒せたってか、追い詰めることはできたんだけど、それでもねやっぱ強かったです。この方が氷の確か魔法だったかな、氷結魔法みたいな感じで、あ、書いてあったかな、そう、氷結か、氷結魔法でレギオン魔法で、こいつは結界魔法だったかな。いやこいつね、なんか見た目見た時絶対シルバー家の先祖じゃんみたいな風に思ってたけど、全然関係なかったですねので、まあこういうキャラ紹介だったり、まあ、声優のインタビュー、まあ、パンフレットとかにも書いてあったり、まあ、こういうねすることも書いてあるんだけど、インタビューとか載ってて、でまあサインっていうか、こうキャスト陣のねいろいろあったり、まあ、イラストあったりで、まあ、後日欄みたいな感じでね、アスタと黒の防御との、まあ、戦いのお話みたいな感じが書いてあるので、いやもうこれはねお宝っすよ。これをまあ手に入れるために行ったと言っても過言ではなくもないんだけど、まあ、マイル券も買ってたしね、アニメ版を見てたので、でアニメでね見てないところをね改めて見たいなって思いました。でまあ感想、いやでもさっきも言ったけど9割型戦闘だから感想っていう感想が難しいんすよ。いやもう本当にでもね、アスタとね似てるっていうか、諦めないところは似てますし、さっきも言ったけど単純な悪者じゃないんでね、世界を、まあ、変革するために、まあある意味内戦じゃ内戦だよね。もう世界観が広がって、そのクローバー王国以外にもハートだったりスペードとか出てるので、そこら辺を考えても、まあ内戦になっちゃってるよね。これパンフレットもねいい紙使ってるんですよ、このザラザラでね、僕の好きなアスタかっけえな。でパンフレットもぜひね買っていただきたいよね。こんな感じで載っているので、コンラートレト、いやーほんとこいつ、こいつの鍵魔法って言って相手の魔法をね奪うことができるんですよ。またまた、まあチートな能力だから、いろんな属性も使えちゃうというね、もうエルフなんて敵じゃないじゃんって、ね、なっちゃいますよね。そもそもが、まあ、ユリウス自体が時間魔法で、まあ、チートな感じだったんだけど、まあそれをね、なんだろうな、そのユリウスも、まあ、その 10年前を倒すことはできなかったわけですよ。封印することしか、そのいろんなね団長たちと協力して、ほんとチートなね魔法系なんだけど、いやもうそうで、この3人がそもそもそのなんていうの、まあなんだろうな、追放っていうか、そのなんていうの、危険視されてたり、まあ、その王権の強硬派にひょっと陥れられたりみたいな感じで、まあ、ちょっと無念のね最後を遂げてしまった魔法帝たちなので、全員が全員そのなんていうんだろうな、悪い、まあ、悪いやつじゃないんですよ、難しいな、まあ、この4人はそのまあ思想っていうか、まあ、その目的が一致しての、まあ、この4人ってことで、だから残りのね10何人20何人は、まあ、また別のね魔法帝とか、まあ、全員復活ってわけではないので、でもだからね、こっちを読むと分かる、 23.5 巻読むと分かるんだけど、本当にまあこのキャラの中身が分かるっていうか、だから本当にまあいいやつらだったんですよ、仲間のためにとか、そのなんていうの、世界を良くするために統一を目指すんだけど、まあなんていうんだろうな、その王権のね強硬派によって陥れられたりとか、まあ封じ込められたりとか、だからもうなんか王族ってやっぱ良くないなってね思わされましたね。いやもうでもいいキャラばっかだからさ、その仲間のためにとかさ、ほら全て奪われ全て奪われ幽閉の身だったりとかね、こんな感じでね、レジスタンスを結成とかいろいろあるんだけど、捕獲され処刑されてしまったとか、そうこんな感じでね、そう教訓と呼ばれね、ほら四国制覇を目指してたけど、そう王権派の罠にかかり心の皮で命を落とすと、悲劇を生まないためにね、まあ、世界を統一しようとしたりとかいろいろあってさ、いや本当にね改めてこれを情報を見た上でもう一回見に行きたいっていうのはあるね。でもちょっとクリアしおり、クリアファイルじゃねえわ、あれだフィルムかは集めてないので、まあ、もしねまたいい特典とかが出るようであれば行きたいですね。でアニメをね僕まあ見れてないって言ったから、アニメが最終回どこまでやったのか分かってないし、その漫画も途中でちょっと切っちゃったというか、グラビティインファイトっていうその悪魔付きの、あの小山力也さんがやってらっしゃるところら辺はアニメ化したっていうのはしてるんだけど、漫画がそこら辺でちょうど終わっちゃったね。そこでそのだから小山さんと闇団長が戦うところで止めちゃってるんですよ、漫画版を。だから漫画も結構進んじゃっていますし、どうなるんですね、どうなるのかちょっと分かんないので、いやもうだからアニメ見たいよね。アニメも続編やんのかな。でもね、アニメのそのペースが早すぎて、そのまあブリーチとかもそうなんだけど、だからまあ先にねその原作に追いすぎちゃうってことで、まあ一回アニメ終了だったりとか、まあアニメ寄りを挟んだりとかはあったんだけど、いや難しいけどね、アニメね、まあ見て
またねブラッククローバーに浸りたいと思います。ブラッククローバーは完全なアニメ派なので、うんと思います。あとはね、そうだね、まあお話としては、まあ良かったのが、まあさっきも言ったけどめちゃくちゃ強いんですよ。で一人一人の戦闘も結構長くて、まあこの女の人とメレオレオナさんが戦ったりするんだけど、でもそこがめちゃくちゃ熱くてね、お互いまあ結構もう戦闘好きって感じですごかったし、あとは黒の防御メンバーたちと、まあこのおじいちゃんが戦って、あとまあこの結界魔法の人と団長と、まあユノカが戦って、でコンラートとはアスタが一騎打ちみたいな感じで、コンラート最後なんか真っ白になってね、神様みたいになってたなんか白目向いてたけどね。ので、であとは、そう、あの、はるか未来とかね、やっぱ流れるわけですよ、挿入歌として。そう、めっちゃくちゃやっぱ熱いので、まあ、一期のね、一番最初のオープニングなんだけど、めっちゃね、好きなんですよ、僕も。カラオケ行ったら大体歌ってます。で、それ以外に、まあ、主題歌だったり、新曲も、あと、まあ、そうだね、感覚ピエロの新曲も流れてたかな、とかありましたし、やっぱね、その、ユノとのね、なんていうの、ライバル関係も好きだし、その、魔法帝、たちが、まあ、そのなんていうの、魔法帝になっても世界を変えることはできないっていうのを、まあ、自分たちが魔法帝だから分かってはいるんすよ。でアスタの夢が魔法帝になって誰もがね認め合える世界を作るみたいな感じだから、まあ、それをまあなんて気持ちが分かるみたいな感じで、ちょっとナルトっぽい感じはあるんだけどね、エロ転生みたいな感じだったり、そのほかげを目指すなみたいな感じのちょっとねそこら辺はあるんだけど、やっぱねそれぞれのまあ信じるものがありますし、どっちが正義どっちが悪とかはないので、そこら辺もね、まあ、考えさせられるわけですよ。戦闘9割だけどねのでね、すごい面白かったっすのでおすすめです。でネットフリックスで見れちゃうって言ったので言ったけど、だからまあ映画館行かなくても見れちゃうんだけど、まあ大迫力の音だったりとかね BGM とかはやっぱ映画館行かないとね体感できないので、ぜひ映画館で見ていただけたらと思います。パンフレットもね逃さず。でまあ映画館といえば入場者特典ですから、これ目的でね行ってほしいですね。でアスタね半年後になるとムキムキになっちゃうんですよ。これみんな思うかもしれないですけど、ちょっとやっぱ少年感がなくなっちゃったので、まあ個人的に細マッチョ時代、まあ初期のアスタが好きっていうのはあります。ちょっと筋肉ムキムキすぎかなってのはねあるんですよ。闇団長だけでいいかなってムキムキなのはね、いやまあ筋肉で戦ってますから。で魔法が使えないで、ちょっとマッシュルと被るんだけどね、こっちの方が先だと思うんだけど、ブラッククローバーの方が。ので皆さんもぜひ劇場でね特典これ手に入る方は、間に合う方は、これもいつまでだ、金曜日更新か、ちょっとこの動画いつまでに出てるか分かんないんだけど、ぜひね見ていただけたらと思います。で最後も倒してアスナじゃないよ、アスナってなんだよ、 SAO じゃないんだよいうのと、アスタがねちょっと最後あのなんていうの、草原みたいなところで魔法手になるな俺だって感じで戦うんだけど、あとなんかアスタの中の悪魔みたいな、岡本信彦さんがやってたっぽいんだけど、そこら辺もねアニメで出てきたのかちょっと分かんないんだけど、もう出てきたし、あとはなんか副団長の情報だけ知ってるんですよ、あの下野博さんがやってらっしゃる。で全然僕はねアニメでも漫画でも知らないんだけど、なぜか知識がねネタバレとして入ってしまっているという、もうでちょっと出てきまして、悪魔付きのね話とから辺もちょっとね理解が足りていないので、そこら辺もちょっと保管してからもう一回見たいっていうのはあるんですけど、まあ、そこら辺の知識がなくても楽しめたので、ちょっとごちゃごちゃ言い出す感じになっちゃったな。うん。まあ、この辺で終わりにしましょう。はい。魔法帝のね、まあ、お話ということで、すごい楽しめたので、皆さんもぜひ見ていただけたらと思います。では、ここら辺で幕引きといたしましょう。諦めないのが、俺の魔法だ！バイバイ！